はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤスでございます。白血病闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、白血病がになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。でそして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、人はね、痩せようと思って、ね、ダイエットを試みますけども、あのね、季節でね、それがね、痩せる季節、痩せへん季節っていうのがね、あるんですよ。ね、これがね、あの非常にね、申し上げにくいんですけどね、冬はね、痩せにくいんです。今のこの時期ね、すごい痩せにくいんですよ。でそれを証明するかのようにね、僕はね、レコーディングダイエットというのをね、2019年11月と14日からね、やり始めまして、気がついたらですね、1年が過ぎておりました。1年ですよ。すごいですよね。こんなになよう続けたもんやなと思いますけどね、自分の中でもね。でね、そのレコーディングダイエットというのはですね、その毎日その自分の体重をね、こう記録していくというね、地道な方法なんです。でほんでね、その、まあ、僕はその体重だけじゃなくてね、まあ、血圧もね、毎日ね、記録しておりました。記録にはね、まあ、それぞれの方法があるんですけども、まあ、ノートに書き留めることやですね、その、まあ、スケジュール帳のカレンダーってあるでしょ？そこにね、こう、ペピって書いてありすることとかやったら、まあ、やりやすいですよね。でもまあ僕の場合っていうのはですね、その体重を毎日ね、そのスマホで写真撮るんですよ。あ、体重計ね。体重計乗って、体重計が表示されたら、スマホでこうピシッと撮るんですよね。でそれで、その写真をフォルダ分けにしておりました。ほんでね、それらを見返していくとですね、あ、この時期は痩せてるな、この時期はまあ痩せてないな、まあ、痩せにくかったよな、でも逆に体重増えてるやないかといった感じで、まあ、体がどう変化しているのかがね、すごいわかるんです。まあその変化というのはね、まあ、人それぞれなんですけどもね、まあ、僕の場合っていうのは、まあ3月から、ね、順調に痩せ始めて、9月の末ぐらいにはね、一番こう体重が少なかったです。でそしてね、その逆にね、10月に入ったらですね、変化はね、こうパッと停滞していきまして、11月からはね、少しずつね、こう体重がね、増えていきました。もちろんね、こうずっとこう食事には気をつけてたつもりなんですけどもね、まあ、時にはでも食べ過ぎることもね、ありましたけども、その11月を過ぎてからね、その年末を経て3月までにはその体重がね、増えてしまっていました。よって僕という人間は冬には痩せにくく体重が増えてしまうという体だったということが分かりました。ほんでね、まあ、こんなことって僕だけなんかなとか、そのまあ病気して冬にはその痩せにくい体というものに変わってしまったんだろうかとね、思ってたんですけども、いや実はそうではなくてですね、誰でも冬になると痩せにくくなるということがね、調べた結果分かったんです。僕だけじゃなかったんですよ。でもね、その実はその1年間通して一番代謝がね、上がるのがね、春夏秋冬だったら冬なんですよ。冬なのでダイエットに適したその季節だとね、言われてるんです。代謝が上がるからね。でもおかしいですよね。代謝が上がる時期なのに痩せない理由はどこにあるんでしょうかね。まあその体重の変動というのはね、そのまあ摂取カロリーと消費カロリーに関係してくるんですけども、まあ、冬というのはね、代謝が高くなる季節ではありますけども、同時に脂肪も蓄えやすい時期でもあるんですよ。なのでもしね、カロリーを取りすぎてしまっていた場合では、まあ、当然のことながら痩せることはできません。そのね、まあ、外の気温がね、低くなるという冬というのはですね、まあ、体の温度がね、こう下がらないように、体温をね、下がらないようにするためにですね、脂肪を溜め込むことでね、体はね、その体温を保持することを行います。とはいえ、そのね、いくら脂肪を蓄積すると言っても、あの消費カロリーよりもね、その摂取カロリーっていうのを余分にこう取らない限りは脂肪がつくことはありません。なのでね、その冬になって寒いということでね、その脂肪を蓄えやすくなっている、太ってしまうということはですね、寒いためにこの部屋の中やね、その建物の中で過ごす時間がまあちょっと多くなって、あのね、間食をすることがね、多くなってしまうからなんですよ。要はね、動かなくなって食べてしまうからなんです。まあ間食というかね、まあその間食を食べなくてでもですね、普通にご飯食べてても、あの動かなくなったからということなんですよね。その気温がね、高くてあったかい時っていうのは、まあ外に出て買い物でも行ったらね、ちょっとブラブラしてみようかなって思ってね、歩けますけども、ちょっと寒くなって
ってみたら、どっか入ろうかってね、お茶してみたりとか、そこのカフェのケーキがね、美味しそうに見えますよね。ほんで、たとえそこがオープンテラスしか空いてなかったとしてもですね、この日が傾くまで、なんならその欠けてなくなるまで、じっとしてしまいますよね。もうね、寒いからスイーツを食べてじっとしている。これはもうね、プチ冬眠ですよ。こうした要因が重なって、脂肪が体に蓄えられていくために、冬太りする人が多くなります。特にね、その筋トレとかしてなくて、その筋肉量が少ないと。で、体脂肪率が、ね、ちょっと高めな人っていうのはですね、まあ、冬になると太りやすい傾向があります。なので、たとえね、寒い冬でもですね、暖かい季節と同じようにね、動いておけば、まあ、同じ食事量でも年中同じ体型を維持することができるわけなんですよ。体重を維持することができるわけなんですよ。まあ普通のことをね、普通に言ってるだけなんですけどもね。ほんでそれをね、その自分のそのレコーディングダイエットにね、沿って見てみたらですね、やっぱりちょっとね、寒くなってきた頃からね、動かなくなってきたので、その体重が増えてくるというね、変動がありましたね。でそして食べ過ぎるというね、その悪循環が襲ってきましたので、先日ね、その5キロも太ってしまったわけなんですよ。こういう四季のあるね、地域に住んでいる人間というのはね、仕方がないことなんです。まあ、先日のね、動画でも言いましたけども、その意志の弱さが問題ではありません。体重が増えてしまうっていうのはね、その自分の意志の弱さが問題なわけじゃないんですよ。なのでね、その冬でも痩せたいと思ったら、寒くても動いたらいいんですよ。めちゃ簡単に言いましたけどね。まあ寒いせいでね、その動かなくなってしまいますし、で体はね、体を守ろうとしてね、その脂肪を蓄えようとするからね、まあ逆に動けばいいだけなんですよ。まあ、でもね、今年というのは新型ウイルスの関係でね、余計に外に出ることも、ね、少なくなったので、まあ、皆さんもそうなんですけどね、もうほんまに世界的にその外に出るのがね、少なくなったじゃないですか。なのでね、まあ、就職するまで、その新型ウイルスが就職するまでは、外で体を動かすことがちょっと難しいんですけども、こう家の中でもね、座ってるところをね、ちょっと立ち上がって肩を回してみたりね、その屈伸などをしてね、背中や太ももといったね、大きな筋肉を動かすようにすれば、少しはね、体を動かした気になりますのでね、気づいたらやってみてください。もうほんまに今ちょっとこうやったりね、足をこうやって動かしただけでもですね、筋肉って動くんですよ。そしたら血がドゥワッとこうなんか流れた感っていうのがね、感じませんかね、皆さんね。それだけでもね、だいぶね、変わってきますんでね、よかったらやってみてください。ということで、冬は痩せにくいというお話でございました。今日は以上です。今日もね、最後まで見ていただきましてありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。